お暑い中お集まりいただきどうもありがとうございます。本日の 8.1 有年集会共通番号はいけないを、始めさせていただきたいと思います。主会総理の30期ネット連絡会の宮崎と申します。よろしくお願いします。もう皆さんマスコミの報道でご存知だろうと思いますが、先週はですね、民事公3党でもって、この共通番号法、いわゆるマイナンバー法の、修正内容が合意されたという、そういう報道がなされました。でその修正協議の合意と、それをもってマイナンバー法は今国会で成立へというようなトーンの報道というのが、朝日新聞等々でなされております。でそういう意味ですと、2月の14日に、マイナンバー法が国会上程されて、そのまま棚ざらしになって、いつ、内閣委員会にかかるのかというような、全くわからない状況であったわけですけども、後で、共産党の塩川議員が、来てくだされば、そこのところちょっと詳しい情勢をお話しいただきたいと思うんですが、実は本日8月1日内閣委員会というのは水曜日と金曜日に開かれることになっております。で8月1日本日水曜日ですから、今日内閣委員会開かれる予定なんですが、何の理由かわからないけれども、今日の内閣委員会は開かれないということのようなんですね。で今までの関連法案の審議の状況ですと、あと PFI 法の審議が8月3日の金曜日、これも趣旨説明を行ってすぐに採決という、そういう流れだったそうです。でその次に与党民主党がやりたいと思っているのがこのマイナンバー法の審議入りということで、そうしますと日程的には来週8月の8日になりますか、水曜日、そして10日の金曜日、この2日間マイナンバー法を衆院の内閣委員会で趣旨説明から採決まで、たった2回でもってお盆前に上げてしまおうと、そしてお盆明けに参院の内閣委員会を通過して8月の下旬には国会で成立と、それが今与党民主党が構想しているマイナンバー法の成立の日程というふうに私たちは考えています。たった2回の審議、内閣委員会の審議で一体何がきちっと議論できるのかということで、本日はこの委員会集会終わってから内閣委員の議員の方々に対して、拙速な審議、可決はぜひやめてほしいという働きかけを行っていく予定にしております。どちらにしても今日の委員会集会というのは、そういう意味でいうと国会情勢が非常に緊迫した情勢の中で、審議入りしてしまえばなかなかこう厳しいと、でなんとか今国会で成立させないように、するための、院内集会であるというような位置づけで開催をしております。反対の表明をしている団体の皆さんからの、ご挨拶、それから後半の方はアメリカと韓国の成りすまし問題の、詳細な状況をちょっとレポートしていただくということで、2時まで行っていく予定です。ぜひとも、皆さんご協力方よろしくお願いします。開会に際しまして半熟ネット連絡会白石氏から、ご挨拶申し上げます。こんにちは。本日の会はですね、私たち半熟ネット連絡会と、それから、盗聴法に反対する市民連絡会2団体の共同開催ということで、皆さんにお声をかけさせていただきました。2時までの短い時間ですけれども、よろしくお願いしたいと思います。今司会の宮崎から、報告がありましたけれども、国会ってのは一体何なんだろうというふうに思うんですよね。それであれだけお粗末であった住基ネット導入の時の、住民基本台帳法改正の国会審議はですね、1998年に法案が出されてから